委員長からよろしくお願いいたしております。この前の会合で、私が長い間、議員連盟の会長をしておりまして、実行委員長を仰せつかって私にご一任くださる、こういうことでご相談をしてですね、お手元の資料が配られておりますけれども、委員長の代行に中井先生にお願いをしたいと。事務局、これは幹事でございますが、幹事長の藤井隆夫先生にお願いをしたい。それから幹事長、事務局長代理にですね、古谷啓二先生。そしてこれもちょっと順調が逆でございますけれどもですね、政権政党の劉博文先生に事務局長代理をしていきたい。こういうことで、講師を決めさせていただき、後の役員の皆様方に関しては、また、このメンバーでいろいろ決めさせていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。